今日は久しぶりにユニジアのタープを貼ってみました。こんな感じ。このポール便利ですね。伸縮のポール。今日の我が家です。今日も安定のカバスなんていうの知らない。着火爆弾。では始めます。2匹オピネル9番買いました。飾りぐらいかな。五角形に切ります。こんな感じ。中心に向かって5ミリぐらい切り込みを入れていきます。4箇所ね。で一番下の底辺は2箇所切り込み入れました。底辺のとこね。で頂点から切り込み入れたところに、やりにくいかな、とカーブを描くように切っていきます。ギュッと全部します。形になってきましたよ。あと1箇所、頂点から切り込みに向かってカーブを描くように。じゃん。これを2枚ぐらいでいいかな。どう？もみじに見えますか？ということで100均アルスト第2弾、こんなの丸い100均のケースにおなじみのスチールたわし入れただけ。ぎゅーっと入れて、どのぐらいかな、足りなかったら後で足します。今日はライターを忘れたのでマッチでいきます。
風がきつくなってきた。油入れます。エビの水分を拭いて、粉をつけます。いい感じ。エビちゃんを入れます。朝日もほぐしてきました。こんだけあればつくやんな。火ついてくれよ。あっちなんか歪んでるような気がするんだけど。ついてる？プチッと鍋の寄せ鍋を使って1個で150だって。2個ぐらいいるかな。おい待っててな、そらちゃん。おうどん投入。
ネギさんでしょ。ごっついしいたけこっちにしようか。人参も煮えなあかんしな。人参さん、卵入れます。こら、悪いことしたらあかん。火消えたかな。エビは最後に入れます。こら、そらちゃんが悪さしてます。蓋して煮えたら出来上がり。重たい。耐えられるか、この重たさ。見えてきた。ブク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 。いい感じです。じゃーん。しそ。エビ天トッピングします。どうよこれ。おいしそうに揚がって冷めちゃったけど、七味を入れて、じゃーん。で、焼きうどんの完成です。あ、お腹グーグー言ってるわ。いただきます。じゃん、これすごいでしょ。手作りのレンゲスプーンいただきました。使わせていただきます。ありがとうございます。美味しそう、美味しそう。いただきます。熱っ。ごちそうさまでした。はあ、お腹いっぱい。ごめんな、ドラちゃん。それでは乾杯。あっち、おいしい。みかん食べろ、そらちゃん。食べる人。ほら。よし。おいしいおいしいおいしいな。もう食べたん？なんだやろ。おみかん欲しい人。欲しいの。ちょうだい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 か。ぐるーんぐるーん。回れた。よし。おいしいおいしいおいしい。もう食べた。早っ。
さあ片付けて帰りましょう。片付けて帰りましょう。もう冷めとる？冷めとんな。まだ赤いの？赤いのついとったな。よいしょ。撤収が完了しました。OK。ありがとうございました。ではまた。